ありがとうございます。どうも本当にこちらの紹介のこの、はいはい、素晴らしい、みこしを嬉しい、ありがとうございます。はい、はい、本当に素晴らしい、大事に使わせてもらいます。ありがとうございます。どっかお運びいただきまして、行きましょう。はい、あ、そうですか。こちらこそ。そうですか。深谷さんのね、私の親戚のおばさんもね、深谷さん一緒にやってるんですね。あ、よろしくお願いします。ここでまして、あ、そうですか。一緒に撮りましょう。とりあえずこちら先。はい、2つ入ってください。一緒に入ってませんか。どうぞ。秘書と秘書。何人か。ちょっと、すみません。オーナーですか。オーナーです。はい。はい。はい。半分そこで半分こぼれてきたら、いやいやいや、懸念になりますよ、ね、秘書と、はい、いきます。じゃあ次こっちで、はい、行きます。こっちももう一回行きます、すいません。はい、はい、お願いします。はい、ありがとう、どうもありがとうございます。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。どうも、はい、ありがとうございました。どうも。
そのくらいならまだいいけどさ、大体の人たちはびっくりになっちゃうからとかさ。みこしかい、みこしかい、みこしかい、3、4人ちょっと俺の後ろ来て、会長の後ろに3人ぐらいと、俺の後ろに3人。会長、一回俺、言われたら出る。後ろにいて、後ろにいて、こんにちは。Stop!
Thank you.
It's up, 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 it's
Esta.
Stop!
Thank you.
よーいとー。
いくよ。さあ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 、ういさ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 まあまあ空いてるね。
入るよよよいどんでいくよよーいどーいすぐ下がりますよーいどーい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 Essa, essa, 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 essa
Pizza!
ういっさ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 ういっ
お疲れ様でした。よー。
い、皆さんお疲れ様でした。若干時間の方がね、早く皆さんのおかげで早く進んで、楽しい投票ができたと思います。初めての、2期出すというのは大成功だったかなと思います。これも皆さんの協力のおかげで、自分も楽しい思いさせていただきました。本当にありがとうございました。それでは、3問で決めたいと思いますので、皆さんお手を拝借よありがとうございました。
各界で適当に撮ってください。はい、まだまだ結構時間すごい気になったな、評価すごい気になった。どうもありがとうございます。腰こぶ立派なトライスありがとうございます。撮ってるか？あ、お願いします。撮ってください。あの画面を撮って押してくれれば大丈夫です。ありがとうございます。あと4番ですか？はい、よかったよかった。せーの、多分大丈夫。 OK です。ありがとうございます。ありがとうございます。バイバイ。ありがとう。Thank you very much. Japanese Mikoshi. はい、すごい。知ってるよ。だってもうバリバリじゃんだってこれ。こんなのバリバリじゃんよ。本当だ。なんでラブラドールで書いてある。いやいやいや。わかりました。僕です。ラブラドールさん、ジャックっぽいですね。ジャック。普段何してる？普段何してる？カブルと。私がホテルとか入ってます。東京のミッドタウン。ミッドタウンで働いてる。すげえ。ミッドタウンという予定。疲れたの？すげえ。泊まれねえよ。あそこは高い。高い。皆さん、こんにちは。こんにちは。本日はお忙しい中、大勢の方にお集まりいただき誠にありがとうございます。これより富士宮みこし会30周年パーティーを、開催させていただきます。よろしくお願いします。まず初めに、富士宮みこし会会長挨拶。富士宮みこし会会長田島達之、よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。30周年記念投票、皆さんお疲れ様でした。で今から30周年、記念パーティーということで皆さんに楽しんでいってもらいたいなと思ってます。先ほども申しましたが、初めての試みで、みこしを2キロ出すということをやりました。いろいろ準備段階も苦労がありましたが、皆さんと一緒にやれたことが、私の会長にとっての誇りだと思ってます。皆さん本当にありがとうございました。限られた時間ではございますが、皆さんでゆっくり楽しんで飲んで踊っていってください。ありがとうございます。よろしくお願いします。皆さんご苦労さまでございます。まずもって富士宮みこし会の10周年の祝賀会がこうして盛大に開催されますことを心よりお祝いを申し上げます。先ほどですね、力強い富士山みこしの闘技をお疲れ様でございました。富士宮市のこの夏の風物詩となっていますこの富士山五神火祭りをですね、皆さんが大いに盛り上げてくださっておられますことに対して、市長としても心より敬意と感謝を申し上げる次第でございます。ちょっと長くなりますけど、皆さんもご承知のように、世界遺産センターがですね、工事に着手されました。そして昨日は、駅前にですね、クレタキアというホテルが進出を決まりました。で、市は今年来年にかけてその高島屋のところをですね、プロポーザル方式でもっていろんな設計、それから、なんて言いますか、経営も含めてですね、そこへいろんなにぎわいの場作りをしていきます。皆さんが、ご人会やってくださるときに神田川沿いにですね、あそこへ食の町、飲食の町がまた今度できますもんですから、そうして2階建てのような建物ができて上からも見れるようなですね、そういう町づくりを今考えておりますもんですから、ぜひ皆さんに張り切ってですね、これからもこの素晴らしい、みこしのお祭りをですね、後世につなげていただきますことを心より、お願い申し上げていただきます。何はともあれ30年は一つの節目でございますが、これから、
40年、50年、100年に向けてですね、皆さんがご尽力くださりますよう、心よりお願いを申し上げまして、お祝いの言葉に返させていただきます。おめでとうございました。須藤市長、ありがとうございました。続きまして、富士宮市観光協会会長の宮崎義勝様、よろしくお願いします。どうも皆さん、こんにちは。今、市長の方からもお話がありましたように、富士宮越し会30周年という形で、非常におめでとうございます。特にまた、この改ざんを祝って、みこしを投与したいという形で申し入れがありまして、こういう形に、なりました。今、それと、みこしを富士山みこしという形の中で、命名させていただき、またそういう形のものが、こう、居続いていく。これが8月の御神火祭りにつながるんではないかなと私は思っております。富士宮の場合には三大祭り、この春がやるさめ、馬のやるさめですね、夏はみこし、秋は屋台出しっていう形のお祭りの三拍子揃ってる、全国でも三拍子揃ってる祭りができてるのは富士宮だけじゃないかなって形で、これも富士山のお得があるんじゃないかなと思っております。そういう形の中でますます30年が、今日だいぶちょっと池野さんも白いものがちらちら見えるようになりましたけど、30年前はもうちょっと若手だったんですけど、だいぶ落ち着いてきたんじゃないかなと思っております。そういう形の中でこれが30年が40年50年という形で、この夏の風物詩のみこしを盛大に行っていただきますことをお願いを申し上げまして、お祝いの言葉とさせていただきます。どうも本当おめでとうございます。続きまして、金杉上町長会総代、日滝徹様、よろしくお願いいたします。富士宮みこし会の30周年、誠におめでとうございます。田島さんはじめ、皆さんが先月の6月の19日に我々の、町会のお祭りにわざわざ来ていただき、大変感謝しております。ありがとうございます。これも、一物の東京の坂さんという方と私が長年の付き合いがありましたので、この立派な、今日の闘病、本当に男性の闘病、女子の闘病、とっても女の方の担ぐ姿を見てとっても頼もしく感じました。本当に我々のおみこしをですね、富士宮さんにお呼びを入りして皆さんに担いでもらったっていうのがとても嬉しいんです。私は本当に坂さんのおかげで、その富士宮に、おみこしが、我々のおみこしが来て、とっても素晴らしく皆さんが担いでくれたっていうのが本当に心に感じまして、今日はとても嬉しく、また町会に帰りましたら役員会で富士宮の立派な闘業、の姿をですね、しかと町会の役員に皆お知らせして、素晴らしい富士宮の皆さんのおかげで我々のおみこしが明るく輝いて見えました。富士山の麓の富士宮、この富士宮の本当にみこし会の30周年、本当に最後にもう一回おめでとうございます。本日はありがとうございます。どうもありがとうございました。続きまして、数年間にわたり、御神火祭りに応援疎通していただきました、富士山御神火祭り神輿部会初代会長の出正幸様、よろしくお願いいたします。
皆さんこんにちは。見越し会、30周年、おめでとうございます。ちょっと古い話をさせてもらいましょう。平成の2年だったと思います。この年にあの、女の独占、あ、女の独占、独占女の60分か、そういう番組にありまして、この見越しを密着取材したいというような話がありまして、その時に、試食、それから平成個人会、それからあの見越し会と、この 3の中のどれかに乗せたいんだということでもって、あのじゃあそれだっつって、試食の方をそこにいる植松、それからあの見越し会の方を池野が担当で、私が平成個人会、その時の市の職員がまだあの、先日あの、前日だったか、数年前にあの定年になりました、遠藤二郎さんがあのくじを作ってくれまして、そのくじを引く順番をじゃんけんで決めましょうという、私と植松の意見のことでじゃんけんボールして、いきなり私勝ったんですよ。だって2人がまだこう「愛子でしょう愛子でしょう」なんて、役のうちに俺が引いちゃったら俺が当たっちゃったわけ。あ、お前らもうじゃんけんする必要ない、もう俺が当たったからっていうのはあんまりでね、我々平成個人会が、まあ、一着ってわけでもないんですけどね、あのこのみこしを全国にあの知らしめることができたんではないかなという、楽しい思い出がありました。まあ、あれからもう20数年といっても、もう30年近いんですけどね、まあ、我々もこのみこし33回目かな、まだまだこれからの40年、50年と、50年、50年、50年ちょっと生きてるかどうかわかんないけど、まあ、これからも立派な祭りに慕っていきたいなと思います。一つ皆さんの協力をお願いして、挨拶とします。ありがとうございました。はい、井出様ありがとうございました。続きまして、富士山みこし、富士山御神火祭りみこし部会会長、三沢健作様、よろしくお願いします。ただいま紹介に始まりました三沢です。本日は、富士宮みこし会30周年、本当におめでとうございます。そして、富士山みこし、農業、参加された、富士山御神火祭りみこし部会の各会の皆様、それと友好団体の皆様、本当にお疲れ様でした。まあ、今年って富士宮みこし会30周年ということで、こうやって御神火祭りの前にこうやってそんだけの大勢の方々が一緒に一つのことを一緒にやったということは本当に素晴らしいことだと思います。この気持ちを御神火祭りにつなげていって、で本番の御神火祭りはもっと大きな気持ちを一つの気持ちにまとめて、日本一の富士山の祭りにしたいと思いますので、皆様今後ともよろしくお願いいたします。本日はおめでとうございます。さあ、ありがとうございました。続きまして乾杯の方に移りたいと思います。乾杯の方を、宇都宮みこし会本日会長植松裕樹よりお願いいたします。30年の気持ちを、はい、ありがとうございました。はい、それではあのこれまで30年無事あの御神火祭り、それから御神火祭があの当選できたこと、それからこれから先100年も御神火祭り、それから皆様のですね会が繁栄していることを記念いたしまして乾杯します。
それでは乾杯。かきくん結構。
て番外編ダミョン赤ちゃんあ、キミちゃんキミちゃんキミちゃんこっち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 だよキミちゃん今いくつ40歳40歳あーかわいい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 あっち吸ってゴそれでは木遣り三本で締めたいと思いますので皆さんよろしくお願いいたします。よっ。よー。